こんにちは。こんにちは。奈々ちゃんです。七不思議の吉田桃々です。大神ラブです。よろしくお願いします。お願いします。そして、はい。待望の2回目の出演でございます。はい、はい、西浦さんにお越しいただきました。お世話になります。ありがとう。病み上がりで参りました。そうだ、最近まであのそうですよ、入院されてたとか、はい、ちょっと前ですよね。そうですね、まさかの緊急搬送で。緊急搬送だったんですね。これって聞いても大丈夫ですか？どうなられたかっていうの、はい、あのね、はい、右足がちょっとね、うんじゃって、はい、すごく腫れちゃってたんですよ。はいはいはい、それで、まあ、大したことないだろうと思って、薬塗って、我慢してたんですけど、一、はい、週間ぐらいしたらもうどうにもなんなくなっちゃって、はい、で、まあ、授業があるんで、休めないじゃないですか。はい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 、なので、なんていうんですかね、搬送していいのかどうかっていうのを、救急搬送していいのかどうかっていうのを確かめるところがあるじゃないですか。はい、ありますね。そこに電話して、で、いや、ちょっとこんな感じで産んじゃってるんですけど、病院行かなくていいですよね。明日、もし行くとしても土曜日だから、どっか空いてるとこないですかね、みたいな感じで。軽い感じでしたね、ちょっと。はい。したら、今すぐ入院してくださいって、一刻も争いますって言われて、いや、明日授業なんで、そうはいかないんで、どっか空いてる病院ないですかね。なんで電話したんだって話になってくるけど。って言ったら、そのままブズッと切られたと思ったら、いきなり東京消防庁ですって言って、今いただいた電話番号で、ご住所でよろしいですか、僕言ってないですよ。先端に言った住所で電話かかってきて、で、今から迎えに行きますって言われて、そう言われちゃったらどうにもなんないじゃないですか。いや、もうこれはそうですよね。また心は授業行くつもりですもんね。で、幸い入院が結構多いんで、入院セットがあるんですよ。あ、なるほど。いつでも入院できるの。最低のパジャマとか着替えとか歯ブラシとかコップとか、はい、大体必要なものが全部揃って。防災バッグと入院バッグがあるんですね。非常用のね。非常用の防災バッグ。いつでも一覧の時入院できるようにと。そうです。はい。で、それ持って、で、とりあえず着替えて、玄関に行って待ってたら、救急車が来たんで、はい、あ、ここです、ここです。っていうのをやったら、救急隊員が走ってきて、で、ストレッチャー持ってきて、呼ばれたのここですかって言ったら、はい。はい、患者さんどこですかって言うから、はい、あ、ここですって言ったら、はい、なんで出てないんですかって言って。それぐらい元気ではあるんですね。大丈夫な感じだったんですね。まあ、痛かったのは痛いんですけどね。ほんで、そのままそこでストレッチャーに乗せられて、で、救急車まで運ばれて。運ばれて。はい。で、どれぐらいの期間？2週間ちょいですかね。はい。お医者さんゲラゲラ笑いながら、2週間だね、これコースみたいな。2週間コースだね。2週間で産み出したら終わりですよねって言ったら、抗生物質がやっぱり2週間使わなきゃいけないから。なるほど。ずっと言ってください。とては、じゃあ、西浦さんのお話をいただければと思います。はい。よろしくお願いします。はい。ちょうどね、今、本の作成をしてまして、はいはい、で、それで、まあ、いろんな話を聞かせていただいている中で、はいはいはい、ちょっと北海道の方から聞かせていただいた、うん、ついこの間聞かせていただいた話なんですけど、はいはいはい、その、聞かせてくださった方の娘さんが、ちょうどね、タイミングよくナースをされてるんですよ。はい、病院勤務で、ナースをされてるらしいんですけども、はい、その方、まあ、ナースなんで、夜勤がやっぱり定期的に来るわけですよね。なるほど。で、夜、まあ夜勤で、はい、各病室を見回らなきゃいけないと。で、自分の病棟、担当している病棟の、まあ夜勤で回らなきゃいけないんですけど、はい、まあちょっと広めなので、まあ大体一人で回ることが多いらしいです。で、カートガラガラガラっと押していって、病室の前に置いて、で、部屋の中に入って、で、中を見るんですけども、起こしちゃダメなので、そーっとこう中に入りながら、でもね、暗いですから、懐中電灯こう天井に当てて、天井こう照らすと、こう反射でちょっと見えるじゃないですか。はいはいはい。だから直接当てるとまずいので、ちょっと天井に、患者さんに当てないようにして、はいはい、こうやって中をずっと見ながら、カーテン開けて、こう覗く、はいはいはい。で、大丈夫ですかって言いながら、ちょっとこの天井の明かり頼りにこうやって見てくる、はい。で、その後部屋は、二人部屋かなんかだったらしいんですね。で、まず片方の、ベッドの方から開けて、中見て、あ、大丈夫ですねって言って、そーっと閉めて、はい。で、もう一つの部屋の方に行って、はい、で、また、こう、カーテン越しに、天井に明かりを当てながら、はい、ちょっとそーっと覗いて振ってみたら、天井から女の人がぶる下がってるんですって。それが懐中電灯の光に向かってるんですよ。いきなり怖っ。で、うわっと思うんだけど、声出しちゃいけないし、患者さんいるから、どうしようと、で、ぐって構えて、どうしようどうしようと思って、スッて見たら、真下でおばあちゃんが正座して、ベッドの上に正座して、その患者さんが、真上見てるんですよ、ずっとこれ。
その女の人と目が合ってる状態なんですって、おばあちゃんと、と思ったらおばあちゃんがふっとこっち向いて、ニコッと笑いながら、あんたも見えるんかいって言われたんです。と思って、あのおばあさんあれあれって言ったらもういないんですよ、天井の、でおばあさんって言ったんだけど、じゃあねって言って寝ちゃったんですって。でそのおばあさんっていうのが、ちょっと、なんていうんですかね、まだらにこう記憶が飛んじゃう人なんで、あの昼間会ったら全然何も覚えてないし、まあ過去のことも覚えてないんですけども、全然何も分かんない時が多くて、あれが一体何だったのか、誰だったのかって聞けないんで、未だにモヤモヤしてるのよ、お母さんっていうのを聞かせてくださってる方だったらしいです。すごいですね、それは。いやですよね。いやですね。いやだー。いきなりだし。いきなりですよね。そうですよね。なんかこう、前段踏んでっていうのもおかしいですけど、いきなりいるわけですもんね。はい、天井の上というか、そのあれか。髪の長い女の人が、バサッているんですって。どんな顔してるんすかね、このふわっと。ところが逆さまになってるんで、髪の毛下に垂れてるから顔見えないんですって。なるほどね。いや、貞子はこう下向いてるんですよね。はいはいはい。なるほど。そっかそっか、こうなってるんですよ。妖怪の天井下がりとかをちょっと思い出したけどね、水重先生とか。なんかそれに近いですよね。で、それに対して、おばあさんが。ベッドの上正座して上見てたっていう。この、その関係性って言ったらおかしいですけど、なんなんでしょうね。おばあさんはそれを、いつも夜中に実はそうやってるんですかね。なんか話友達なんですかね。なんですかね。でもニコニコしてるわけですからね。まあそうか、考えてみたら。あんたも見えるんかいってニコッと笑ったって言ってましたから。怖い。一人で寂しいから夜になるとその人と、わかんない、その幽霊とおぼしきものと会話をしていた、やっぱ病院って多いんですかね。あのいろんな話ありますよね。ありますね。はい。まあ僕、今回入院してて、やっぱりね、こういう性分なんで、なんかないですかねって聞くんですよ。ありましたね、やっぱり。そうすると、やっぱりね、ちょっとね、変わったお話が聞いて、うちの病棟の人じゃないんですけど、他のなんか看護師さんが体験したお話なんだけどね、って聞かせてもらったのは、食事って今、一人一人、その、今、個食に近いんですよね。だから、その人の体調に合わせて食事を全部作ってるので、給食みたいに一気にこう全員出すんじゃないんですよ。そうなんだ。この人はカロリーが多すぎる、だからカロリーを減らすとか、タンパクが多すぎるから、魚とかは少なめにして、他で食事、カロリー取らせなきゃいけないとかっていうので、全部一人一人メニュー全部違うんですよ。で、そのために全部食事にネームプレートがついてて、で、ネームプレートで、その、いや、患者さん一人一人確認して、こうやって配っていくっていうのが今決まりなんですね。僕なんかも結構、いろいろあって、まあ、体でかいんだけど、カロリーは取らせなきゃいけないんだけど、塩分タンパクは取らせちゃダメだみたいな感じで、デブは塩分ダメだっていうので、結構塩分タンパクなしの食事が多いんで、結構ね、おかずとかも魚4分の1切れとか結構少なめなんですよ。お腹減っちゃいそう。で、ご飯も本当に 100g とか 200g ないぐらいの量しか乗って言って、の茶碗にちょっとしか乗ってない。お供え物。いや、本当にお供え物だよな。そのくせ、丼で、芋羊羹が来るんですよ。難しいっすね。芋羊羹とかゼリーが来るんですよ。はいはいはい。あとビスケットとか。はいはい。とにかく、カロリーは取らせなきゃいけない。取らせないと。でも、カロリー取らせなきゃいけない。そうか。カロリーは必要なんだけど、タンパクはダメだ。ダメだ。塩分だ。難しいですね。だから、しょっぱくない。いいビスケットがついてきてるんですよ、はいはいはい、塩分抜きのビスケットとか美味しくないですね。美味しくないです。そうですよね、はい、で前に入院した時は、薬のせいでカリウムが足りなくなるとなってるんで、カリウムを追加しなきゃいけないって言って、はいはい、毎回カブトムシゼリーみたいなのにカリウムって書いてある、はい、白いカブトムシゼリーみたいなのが出てきて、それをね、ご飯と一緒に食べなきゃいけないんです。合わないですよね、ご飯には。全然美味しくないし、なんか昔のヨーグルトの味なしみたいな感じで。絶対美味しくないですよ、そんなもん。
でもいろいろ今そういう感じなんですね。そうなんです。で、その、はい、要は、そのカートでガーッと給食室からやってきたものを看護師さんが、代々さん、南郷市の代々さんっていうのを確認して持ってくんですね。で、その日もなんかその、要は、いつもの通りに食事時間に、はい、持ってった。で、何まで南郷市の何々さん、何々さんって書いてあるので、そこまで持ってったんだけども、そこで見たら、何丸何号室って書いてあるんだけど、その人いないんですって、はい、名前の書いてある人が。うん、で、あれと思って、うん、これないなと思って。で、市長さんに、看護師長さんに、はい、すいません、これないんですけどって言ったら、はい、あ、そっか、あなた転勤来たばっかだから、わかんなかったわね。はい、これ、この方多分ね、亡くなってる、先月。だから多分間違えて改善されちゃったかもしれないから、いいわよって言われて、あ、そうですかって言って、で、それはその時終わったんですよ、朝ごはん。昼ご飯もまた来たんですって。で、配膳室の方には給食センターには一応言ってはあるんだけど、またその、やってきちゃったから、あれこれいらないのにと思って。で、もう一度連絡して、この方もいらっしゃらないんで、いらないですって言って。で、終わった。ところが夜もまた来たんですって。で、見るとやっぱ同じのが書いてあって、食事が出てくる。で、まあ、看護師長この話して、どうなんですかねって言うんだけど、何かしらねって。いや、何度も言ってるのにね、なんで3回とも来るのかね、うん、と思って。で、この人ね、実はね、先月ね、こんな感じの病気で亡くなったんですよ、みたいな話をしながら、看護師長とかこうカレンダーみんなこうやって見てたら、あ、そうかって言うんですって。どうしたんですかって言ったら、今日で四十九日だわって。はあ。だからきっと、まあ食事食べたかったんかもしれないねって言ったら、次の日は出ないんですよ、やっぱり。へえ、そうなんですか。不思議だなぁ、話。だからっていうので、そんな話がありましたよっていうのがありましたね。結構病院いろいろあります。あ、そうなんですね。うん、必ずナルシストの前に、亡くなった3日後に立つ人がいる、立つんですって、死んだ人が。全員立つんですって。あ、そうなんですか。亡くなった人がね、漏れなく3日後なんですよ、しかも。うわ、なんですかね。わかんないです。これもね、看護師さんっていうか、階段こうやって話してた時に、はい、私それで辞めたんですっていう、お母さんが来られて、はい、って言ったら昔看護師で、はい、うちの病院ね、なぜか不思議と、ナースセンターの角のところに、はい、亡くなった3日後に必ず人がね、その亡くなった人が出るっていうところがあって、何なんだで、みんなして、3日目だから今日そろそろよねって言うといるんですって。何なんですかね。いや、わかんないんですよね。別に美人揃いとかではないですよね。その、そう、男性でも女性でもですし、まあ、話してくださった方、すごい綺麗な方だったんですけど、でも、なんかうちは不思議と、ナースセンターのとこから見える角のところに、いつも立ってる。3日後に立つっていう。本人の意思なのか、それか3日後にそこにいなきゃいけないみたいな、例のルールじゃないけど、うん、としか思えないですよね。そうなんですよ。出ない人がいてもいいじゃないですか。そうですね。幽霊の自由があってもいいですよね。基本的人権の尊重を言ってきますけど。面白い、やっぱり。ありがとうございます。いろいろいただきまして。はいはい。ということで、はい、今回西浦さんにお越しいただいたんですけども、はい、次回もですね、ぜひ西浦さんにこういう話をいただこうと思っております。はい、では、締めさせていただきます。はい、本日のゲストは西浦さんでした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。